ご覧いただきありがとうございます。たーちゃんです。前回からの続きで、今回は薪ストーブにいよいよ火を入れて、炎を楽しんでいきましょう。さあ火をつけようと思ったんですが、着火剤を持ってくるのを忘れてて、しかもですね、トーチも持ってくるのを忘れてるんですよね。というわけで、こんな風にちまちまと火をつけてます。まずこの辺にある枯れ草を着火剤にして、その上にダイソーの焚き付け剤ですね、これに火をつけていこうと思います。つけ始めは煙突から白い煙が出てますね。こんな感じですね。火の粉はちょっとわからないですね。ストーブ全体がしっかりと熱くなるまでは、ダンパーもこの空気取り入れ口も全部全開ですね。それで、少しずつ薪を増やしていきながら温度を上げていきたいと思います。噴火焚き付けとか固形燃料みたいな、一定時間ずっと燃え続けるような焚き付け剤があったら、もう少しスムーズに全体に早く火が起こせたとは思うんですけどね。ようやく、火がしっかりとついてきた感じですかね。普通に焚き火をする時の火のつき方と、この薪ストーブ、要はストーブの中の火のこう立ち上がっていき方っていうんですかね、火の起こし方、起き方っていうのかな、なんか違いますよね。
ちょっと焚き付け剤を入れすぎちゃったのか、扉のガラス面にすすがついてきました。この扉の左の方ですね、左側がちょっと持っちゃいました。そろそろちょっと大きい薪を入れてみますね。これやっぱり扉開けにくいですよね、この金具のところ。なんとかなんないかな。
見火が消えてしまってるようにも見えますけどね、炉内の温度が十分に上がってるんで、すぐにまた火がついてきます。扉のガラスについてるすすをちょっとティッシュで落とそうとしてます。なんかうまくきれいに落ちずにガラスの面になんかティッシュの綿みたいなのがついちゃいました。やっぱいいですよね。焚き火の炎もいいけど、薪ストーブのこの炎ってまた違った揺らめきがすごくいいですよね。ちょっとダンパーを閉めてみました。閉めすぎたみたいなので少し開けました。背面パネルからちょっと二次燃焼っぽい感じになってませんか？
手前の吸気口を開け閉めしてもあんまり変わらないんですね。二次燃焼はなんかしてるのかしてないのか、ちょっとこの感じではよくわからないですね。このストーブのサイズだと薪1本か2本ぐらいをくべる感じがちょうどいいぐらいかもしれないですね。もう一度ダンパーを今度はちょっと半分ぐらいに絞ってみました。また開けてみました。開けるとやっぱり炎が一気に元気になりますね。
ストーブの温度が上がって安定して火がついてる状態だと煙突からの煙はほとんど透明ですね。煙突ガードはね、触ると結構熱いんですけど、これはね、煙突からの熱で熱くなってるっていうよりもストーブのすぐ上にこう煙突ガードがある状態なんで、ストーブの熱でこう熱くなってる感じですね。全体にステンレスが焼けて赤みを帯びた色になってますね。こっち側は側面のパネルが反ってんのかな、ちょっと歪みが出てますね。シーズンが来るのが待ち遠しいです。早く薪ストーブでおこもりしたいな。ビートル16にこのソロツアーさんのストーブの煙突を全部つないで立てるとこんな感じですね。めっちゃ突き出てますよね。ここまで高く伸ばす必要はないとは思います。火が完全に消えるまで扉を閉じたままにしていたんですが、残ったこの灰、こんな感じです。燃え残りはなく、ほぼ全部灰ですね。灰受けが反るのを防ぐために、左右と奥の辺にこの分厚い板が溶接してありますね。この正面の吸気口の、開閉はちょっと引っかかりがあってスムーズではないです。ちょっと反ってるよね、やっぱり。煙突のちょっとすすがついてますね。中に煙突を入れると、ほら、すすがついちゃいます。次回までに煙突ブラシは買っておこうと思います。スパークアレスターにもやっぱりすすがついてますね。これパーツごとに外れたらいいのにな。煙突ガードはそこまで熱が加わってないんで、金色のピカピカのまんまですね。
こんな風にサーモバンテージ巻いてあります。サーモバンテージって熱でですかね、固まってますね。それならこのまま次使えますね。全部無理ですね。やっぱ無理。ダイヤを使えばよし。背面パネルは歪んでないですね。厳しいと思ってくれなかった。でも木がもう完全に燃え尽きて灰になってて、中途半端な燃え残りの炭なんかがないですね。収納バッグの中にはこんな感じ。ダンパーつけたままの状態でもバッグには全部収まりました。よかった。収納サイズはこんな感じです。帰ってきました。今から洗います。煙突ブラシも買いました。1500円ほどでした。結構硬い。このステンレスのブラシ結構硬いんですよね。これ細い煙突先まで入れちゃうと抜くのも結構大変。
抜くんじゃなくてもう押し込んでしまった方がいいか。赤くなった煙突をこするとちょっと色は落ちるんですね。ほら、こんなに赤い煙突もこするとだいぶ色薄くなるでしょ。こんなに丁寧に洗うのも初めのうちだけだとは思うんですけどね、最初ぐらいは綺麗にしないとね。洗剤はつけなくても、綺麗に落ちますね。俳優系やっぱりちょっと反ってますね。いた。やっぱ手袋して作業しないと危ないですね。手切れちゃいました。ここです。ここ全体にねバリが多いんで、ちょっと気をつけないとすぐ手切りそうです。すす自体はこのホースで水バーッとかけるだけで結構落ちます。煙突は一度使うともう少ししっかりとはまるようになるかと思ったんですけどね、ダメですね。やっぱりスコスコな感じですね。これは違うな。これも違う。これも違うか。あ、これか。これだな。ほら、これもやっぱりスコスコですよね。